帰り出てきてくれたみーちゃん。パクパク、よかったみーちゃん出てきて。そばにはまんまるちゃん。まるちゃんも帰るよ。まるちゃんも食べたよ。もうまるちゃんはいっぱい食べました。みーちゃん。かわいいね。ピネコさん。パクパク。パクパク。まるちゃん。もうまるちゃんないよ。みー